今日はスーパーカップで簡単なレアチーズケーキを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はスーパーカップでレアチーズケーキを作りたいと思います。今回はアイスで有名なスーパーカップを使ってバニラ味のレアチーズケーキを作っていきたいと思います。とても濃厚で滑らかで美味しいチーズケーキです。作り方はすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。今日の材料はこちらです。スーパーカップのバニラ味、クリームチーズ、グラニュー糖、レモン汁、粉ゼラチン、お湯です。こちらの材料でベースとなるレアチーズケーキを作っていきます。そして下に敷くビスケット生地の材料はこちらです。ビスケット、無塩バター。この2つで下のビスケット生地を作ります。今回使うビスケットはチョイスというね、こういったビスケットを使いますが、こちらはマリービスケットみたいなちょっとあっさりめのサクッとしたビスケットで代用していただいても OK です。そして今回はこちらの15センチの底抜けタイプの丸いケーキ型を使用していきます。こういったオーブンシートまたはクッキングシートをそこに1枚このように敷いて準備しておいてください。それでは作っていきます。下に敷くビスケット生地を作ります。こちらのビスケットを細かく砕きます。こういったジップ袋を用意していただいて、この中にビスケットを入れます。綿棒などで細かく砕いていきます。この時ですね、できるだけ細かく砕いていただくと仕上がりも綺麗になります。もしね、こういった綿棒がない時は器を用意していただいて、この器の底を利用して細かく砕いてみてください。はい、このぐらい細かく砕ければ OK です。中身をね、見ていただくとこのぐらい結構サラッとしたぐらいになるまで砕くようにしてください。続いてこちらのバターを溶かしバターにします。電子レンジ 600W で30秒温めましょう。はい、加熱しました。それではこちらを溶かします。バターが完全に溶ければ OK です。こちらのビスケット生地の中に溶かしバターを加えます。そしてよく揉み込んでバターを全体的に染み込ませます。あとですね、この時ビスケットをね、細かく砕いてた方がバターも染み込みやすくなります。このぐらいしっかり染み込めば OK です。それではこちらの用意しておいた型に敷き詰めます。こちらを入れます。そしてそこにしっかりと敷き詰めていきます。で、敷き詰める時はこのようにゴムベラを使うとね、とてもやりやすいので、ぜひ活用してみてください。このようにしっかり敷き詰めましょう。そうしましたらこちらは使うまで冷蔵庫で冷やしておきます。それではレアチーズケーキ部分を作っていきます。まずですね、こちらの粉ゼラチンをあらかじめふやかしておきます。粉ゼラチンにお湯を入れます。そしてこちらをよく混ぜます。ある程度混ぜたら一度このまま置いておきます。まだね、全部ゼラチンが溶けてない状態で OK です。続いてこちらのスーパーカップです。今回はですね、こちら溶かして使いますので、耐熱の器に入れ替えます。今回ね、結構これカチカチに固まってる状態なんですけど、作る30分前とかにね、出していただくと柔らかくなってスムーズに取れると思います。このように耐熱の器に入れたらふんわりラップをします。これを電子レンジ 600W で1分半加熱します。はい、1分30秒加熱しました。それでは混ぜます。このようにしっかりアイスが溶ければ OK です。このね、アイスの温める時間なんですけれども、もともと使うアイスの温度によっても時間変わってきますので、1分30秒前に溶ければね、取り出しちゃって OK です。もし1分半でもね、溶けない場合はもう少し追加して加熱してみてください。これで OK です。続いてクリームチーズをクリーム状にしていきます。こちらをまずボウルに入れていただいて、この時ね、クリームチーズが常温でも柔らかい状態の場合はこのまま練っていただいて大丈夫なんですけれども、冷蔵庫からすぐ出した場合は今の状態だとまだクリームチーズが硬くてなかなか練れないので、その場合は電子レンジ 600W で30秒から40秒加熱して柔らかくします。クリームチーズ加熱しすぎてしまうと溶けてしまいますので、加熱のしすぎには注意してください。
加熱しました。それではゴムベラでクリーム状になるまで練っていきます。この時ね、クリームチーズが硬い時はもう20秒から30秒ほど追加して加熱してみてください。このようにクリーム状になれば OK です。それではここにグラニュー糖を加えます。そしてよく混ぜましょう。このように混ざれば OK です。まだグラニュー糖のシャリという感じが残っていても大丈夫です。それではここに溶かしたスーパーカップを加えます。そしてあとレモン汁ですね。この2つを入れたら今度は泡立て器に持ち替えてしっかりと混ぜていきます。このようにきちんと混ざれば OK です。それでは今からゼラチンを加えるんですけれども、生地が冷たいとゼラチンを入れた時にザラつきが出てしまいます。なのでゼラチンを加える前にこちら一度電子レンジ 600W で30秒から1分ほど加熱して、人肌よりねちょっとぬるいぐらいになるまで温めておきましょう。はい、こちらが先ほどね一番最初に溶かしておいた粉ゼラチンです。ちょっとまだ下の方にね塊があるので、これを一度電子レンジ 600W で20秒加熱します。このようにしっかりとゼラチンが溶ければ OK です。で、ゼラチンはですね、溶けるとこのように透明になります。それではこのレアチーズのケーキの中にゼラチンを入れていきます。入れる時のポイントなんですけれども、いきなりね、ゼラチンを入れてしまうとザラつきが出る時があります。なので、それを防ぐために、まずスプーンで2すくいぐらいかな。はい、入れていただいて、ゼラチンを少量の生地と混ぜて加えるとザラつきを防ぐことができます。なのでこの工程はね必ず行うようにしてください。で、このようにしっかり混ざれば OK です。そしたらこちらのね大元の生地の中に戻し入れます。戻し入れるときはいっぺんに入れちゃって大丈夫です。そしてこれをよく混ぜましょう。このようにしっかり混ざれば OK です。そうしましたら最後こちらの生地をこします。そうすることでより滑らかで美味しいレアチーズケーキに仕上がります。網目の細かいこし器を用意していただいて、こちらでこしていきます。これでこします。で、こうやってこしていただくと泡立て器で混ぜた時にできた気泡などもね潰すことができますので、必ずねこのようにこすようにしてください。このようにこしました。そしたらもう一度ね軽く混ぜます。生地はこれで OK です。それでは冷やしておいたこちらの型に生地を流し込みます。これをゴムベラでね上下に動かしていただくと表面が平らになっていきます。はい、これで OK です。それではここにラップをしてこのまま冷蔵庫で3時間ほど冷やします。はい、冷やし固まりました。それでは型から外したいと思います。温かい布巾を用意していただいて、周りにピトッとつけます。で、反対側も同じようにつけます。このようにね、温かい布巾で周りを当てていただくとスルッと取れます。それでは肩よりも少し高めのカップを用意していただいて、この上に乗せます。肩を下に下ろします。はい、これで完成です。こんな感じに仕上がりました。今回のスーパーカップ1個分の分量で作ると厚さはこのぐらいです。それでは早速いただきます。うわ、柔らかいですね。ではいただきます。すっごく滑らかです。ふんわりねバニラの香りが広がってすっごく美味しいです。で
ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のスーパーカップを使ったレアチーズケーキのポイントです。まずスーパーカップは必ず耐熱の器に移してから電子レンジで加熱して溶かすようにしてください。そして生地のポイントなんですけれども、まず一番最初にゼラチンをふやかしていただいて、その後使う時にもう一度ゼラチンをちょっとね加熱してしっかりと溶かしてから使うようにしてください。でゼラチンを加える時なんですけれども、必ず元の生地を少し加えて生地をちょっとなじませてから大元の生地に加えてください。そうしないとねつぶつぶができてしまう時がありますので、必ずこの作業は行うようにしてください。あとはゼラチンを混ぜた後に一度こしていただくととても滑らかで美味しいレアチーズケーキに仕上がります。今回はねバニラ味を使ってるんですけれども、こちらいろんな味でね代用いただけますので、お好みのスーパーカップで作っていただくのもいいかなと思います。そして肩から外す時のポイントなんですけれども、温かい布巾などで周りを少し温めてください。そうすることで肩をスッと綺麗に抜くことができます。でここでですね注意していただきたいのが、温かい布巾を当てすぎてしまうと今度は溶け出してしまうので、だいたい10秒から15秒ほどね当てていただくといいかなと思います。普通のレアチーズケーキにプラスバニラの香りがね口の中に広がって、またちょっとね違った味わいになってとても美味しく仕上がってます。すごく簡単に作れますので、ぜひ作ってみてください。ということで今日はスーパーカップでレアチーズケーキを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。